早い早い。走った走った走った。あ、動画も。動画、Wi-Fi つないでる時でいいから。共有する。あ、もう満足したら言って。会いたいよ。なんかやりたいの。まだあったと思うんですけど、はい、ちょっとなかったらすみません。すみません、お時間ですので、そろそろ帰らせていただきます。ありがとうございます。ありがとうございました。間違いなく帰らせていただきます。あ、そっかそっか、重たいよ。明日落ちてもらったら大変。